さて今日は海外の方からとてもよく聞かれる質問で話したいと思います。それは日本人女性は本当に外国人と結婚したいのかというテーマです。コメントや YouTube コメントなどを見ると日本人女性って外国人が好きなのかな。外国人と結婚したい日本人女性多いのかな。そんなね、声をよく見かけます。実際、ソーシャルメディアで日本人女性に対して外国人と結婚したいですかというふうな質問をすると、多分80% くらいの日本人女性は、はい、別れてますとか、はい、かっこいいと思います。はい、機会があったら、こんな風に捉えることがあるかもしれません。なので、日本人女性はすごく外国人男性が好きな風に思ってしまう気持ちも正直よくわかります。でも今日はそのはいの意味について少しだけ文化の話をさせてください。まず現実の数字から見ていきましょう。数字をいくやですね、して働いていたことがあるので、次は全てを問題を入れると思います。みんなの結婚の割合は大体3から5%と言われています。でもini最近になってどんどん結婚する人増えるじゃないかって思いたまかもしれないけど、実はずっとこのくらいのなんですね。つまりソーシャルメディアでは外国人と結婚したいという人は多くても、実際に結婚している人はほんの一部なんです。私の場合というと思うと、生まれた時に生まれて一番の友達のはハーフの家族でした。友達は日本人のハーフでした。今実際学校の中に友達がいないって思って一人が二人いるからってイメージはありますね。なので、昔からもちろん外国人と結婚する人はいるし、ハーフの子は別になってすごくそれはありません。いや、日本人女性はみんなのそれを言うのか話はありません。これは日本人の考え方の文化の違いかもしれませんが、日本人女性は何か相手から質問をされてたり、何か言われた時に、なんでこの人はこういう質問をするんだろうとか、なんでこの人はこういうことを言うんだろうと考えます。例えば、この人は気づきやすいのかなとか、自信とか、それともちょっとなんかとか、しかしこの辺にこれするから無理かないかな。そして相手の気持ちを想像したり、相手が自分に対して何を期待しているかをね、すごく考える気分だと思います。pasti itu anak ini褒め言葉がありますが、気がつきね、相手がなくなるというのをね、今いるような何かを察知してね、苦労する意味なんですけど、でも